6勝打ったか。桐生の兄貴、こいつが辰川ですわ。辰川どれ？こんなやつとはるかが。いけねー。わしにも信じられん話ですわ。じゃが清美さんの話を考えるとやっぱり。なんでだよ、はるかちゃんがよりによって辰川なんだと。じゃあこれから春人のおむつ替えは田頭がやるってことで。なんでそうなるんじゃ。はるかちゃんはわしらの天使で、確かに春人はその赤ん坊じゃ。じゃけど優太の言いたいこともわかる気するわ。でしょ。やめえバカタレども。男と女っちゅうのは、のう、キヨちゃん。あ、ソメよ。お邪魔しますよ、四代目。なんだよ、ソメよ。ソメよ。お、踊れ！何しに来よったんじゃ、こんけど。ぶち殺してるぞ。南雲くん、やめて。じゃけど、キヨちゃん。キヨミ、少し話せるか。話ならここで。私はもうキリュウさんたちに隠し事して迷惑かけるわけにはいかないから。四代目に。わかったよ。東京に戻る前に一言詫びときたかっただけだ。騒がせて悪かったってな。それだけだからよ。あ、ねえ、あの子は元気なの？あの子？元気だよ。ますますお前に似てきた。おお、すげえ。会いたきゃいつでも帰ってこい。女の子か。女の子か。子供もおるんか。そりゃそうだろ。桐生さん。うん。改めてだけど、はるかちゃんのことずっと隠しててごめんなさい。もう信用なくしちゃったよね、私。いや、あんたが謝る必要なんかない。長いことはるかの面倒を見てくれたんだろう。俺があいつに代わって礼を言う立場だ。そうだね、桐生の兄貴。そういや、はるかちゃんはどうしてるんですか。なんでハルトのそばにハルカちゃんがいないんすか。おお、そうじゃ。わしらハルカちゃんを知らんふりしとったけ、今までずっと危険かったけど。どうしたんじゃ、キリュの兄貴。ハルカちゃん元気でおるんじゃろ。あいつはカムロ町で事故に遭った。ひき逃げした犯人は今も捕まってない。え？ほんの何日か前のことだ。命は助かったが、何も話せる状態じゃない。医者にもいつ目が覚めるか分からねえらしい。なんじゃと。そうだけど、あいつがその事故に遭った時、ハルトも一緒だった。そう、俺も。はるかが子供を産んでいたことをその時まで知らずにいたんだ。そんな。わからねえことは山ほどある。だがまずわからなかったのは、なんで事故に遭った時はるかがカムロ町にいたのかってことだったね。3年前沖縄を出たあいつがこの町で過ごしていたのはわかった。問題は、はるかがここから姿を消した後、なんでカムロ町に向かわなきゃいけなかったのかってことだ。普通に考えたら、カムロ町に行った辰川と落ち合うためいうことかの。そういや、辰川が組抜けたのってはるかちゃんがいなくなってから結構すぐだったよな。ほんじゃ辰川に聞けば全部わかるっちゅうことか。タツカはカムロ町でホストをやってるんだったな。
それだけ分かってりゃ探しようある。桐生の兄貴、それじゃこれからカムロ町へ。ああ、行く。ただカムロ町は今東上界と中国マフィアが抗争の真っ最中でな、ハルトを連れて行くには危険すぎる。本当だよ。ママ、悪いがまたハルトのことを頼めるか。え？私でいいの？もちろんだ。あんた以上に安心してハルトを託せる相手はいない。ありがとう、キリュウさん。さ、ハルト。明日カムロ町に行くが、なるべく早く帰ってくる。今度は達川を連れてな。うん。キリュウの兄貴、カムロ町、俺も行きますよ。おお。ん？マジで？俺は達川を許せねえんです。なんでだ？あの野郎、いつの間にか遥ちゃんに手出してたのか。え？とにかく俺はあいつをむちゃくちゃにぶん殴ってやらねえと気が済まねえ。わかった。何？わしも行く。なんでやねん。頭が？なんでじゃ。このままここにいんのが辛いんだろう、多分な。失恋のショックっちゅうことか。お、あの、じゃあ私もう行きますから。オッケー。そんじゃ。たまには男さんにやろうとつるんでカムロ町を歩き回るのもいいか。いいだろ。何その顔なぐも。なんだよ。達川の野郎、絶対許さねえ。見つけたら二度と立てねえようにしてやる。言うてこ。よっしゃ、わしも明日に備えて支度するか。兄貴、カムロ町着いたらまずはパーッと遊びましょうや。おう。やっぱり達川のやつ、送ったメッセージ全然読んでませんわ。カムロ町行ってすぐに見つかるとええんですが。ね。キリュウの兄貴、うちの頭のこと、いろいろ頼みます。頭がはめ外して揉め事起こすのが容易に想像できますわ。キリュウの兄貴、明日兄貴のアパートに迎えに行きますから、そっからカムロ町にご一緒しますんで。お。ああ、わかった。来たよ。カムロ町、人多いね。人多いな。さすがカムロ。うわ、来た。ここがカムロ町。おお、なんか言うた。服変わったな。マジで立つかんやつ。なんか服変わったな。こんな都会でホストやってんのか。言うた。お前東京来るところか、広島出んのも初めてじゃろか。そうだろうが。わしらに恥かかせんよう、ビシッとせえよ。田舎もんじゃ言うて舐められたらいけんど。おう。おい、ダメだよタバコは。街中でタバコはダメだ。そう。は？今時は東京のどこ行っても歩きタバコはできなくなってるんでな。そうなんだ。お、そうなんですかよ。俺らに恥かかせないでくださいよ、頭。クソガキが。なら達川を探す前に一服するか。一服。近くにアルプスって喫茶店がある。わざわざ喫茶店でタバコですかい。せっかく天下のカムロ町に来たんじゃけ、女とお酒やれる店でも行きましょうや。それキャバクラだよ。何言ってんすか頭、遊びに来たんじゃねえんだから。おい、言うたよ、あの女見てみよう。
としてるけど、なんちゅういやらしい体しとるんじゃ。気持ち悪い。わしらの地元に花女か。気持ち悪い。頭じろじろ見すぎですって。気持ち悪い。やっぱり都会は違いますな。キモいよ。そこのお嬢ちゃんたち、今からおじさんと遊ばない？何このおっさん、ちょっとうざいんだけど。行こう。拾われてやんの。 おい、ちょっと待てて。あっちゃー。なんじゃい、東京もんは冷たいっちゅうのはほんまじゃな。いや、頭に問題あると思いますけど。まったくどこ行っても人だらけじゃの。そうだの。都会ってこんなもんじゃないですか。しかしこんなら何しにここに来とるんじゃ。おい、聞いてみろよ、あいつら出さすぎや。それ東京。田舎もんが偉そうに歩くんじゃねえよ。うわ、なんじゃこの若そう。頭、ここは無視しときましょう。おい、てめえら調子こいてんじゃねえぞ。どこのもんだ。ああ、わしら広瀬一家注文じゃ。舐めとったらぶち殺すで。頭、ダメですって。今はそれどこじゃないですよ。踊れら顔覚えたけど、覚えとれよ。早く田舎に帰りなよ、おっさん。着いたぞ、ここだ。わ、音楽変わった。兄貴、この店ぼったくりと違うんかの。コーヒー一杯1000円じゃ言うとれますけど。しかも税別っすね、頭。金足りますか。この調子で言ったら3日でおけらじゃ。こりゃ頭が楽しみにしてた風俗はお預けっすね。え、バカだれ、この兄貴の前で余計なこと言わんで。そうだ、キリュウの兄貴、ちょっとスマホ貸してもらえません？お、なんだ。すぐお返ししますんで。何するんだよ。おう、ゆうた、何しようなら。バカ高いパフェが溶けるじゃろうが。ちょっと待ってください。あ、これでありましたよ。辰川の近況ネットに上がってました。この辰川のページ、田頭に教えてもらったんすよ。ずいぶん楽しそうにしてやがるな。あの下道が、遥香さんが事故に遭うとるちゅうのに。本当に遥香さんはなんで小川の男と。これいつの写真だ。ページのコメント見る限りじゃ2週間前。最近じゃの。背景に写っとるのは神室町の店かの。さあ、そこまでは分かりませんけど。どうすかね、キリュウの兄貴、見覚えあります？ないな。俺にも無所のブランクがあるんだ。この町は3年も経てば店も随分入れ替わる。そう。なんなら、ユウタ、全然役に立たんじゃない。なんでそういう言い方しますかね、頭は。ほいじゃあ兄貴、これからどうしますかいの。手当たり次第ホストクラブ当たって辰川探しますか。いや、古い馴染みがやってる店があるんだな。天下一通りにあるスターダストって店だ。スターダスト。そこのオーナーと店長になら顔が利く。まずはそこに行ってみよう。スターダスト、この町一番のホストクラブだ。嘘。辰川が本当にこの町でホストになったんなら、何か情報が手に入ると思う。兄貴、ちょっと待ってつかさい。あれどうした、ユータのやつが。オーナー減ったか。すみません、俺ちょっとコンビニ行ってきます。あ、トイレだ。あれはパフェで腹壊したんじゃ。浮かれてなれんもん食うけ、そうなるんじゃ。コンビニのトイレ借りに行ったってことか。しゃあない、わしらも行きましょう。店の中で待っとりゃええでしょ。おおい、頼むって。もう漏れそうなんだよ。ここトイレねんかい。うちは店にトイレないんですよ。ここトイレねんかい。嘘つけ、あんたらだって店のトイレ使うんだろ。お客様にお貸しできるトイレはちょっと防犯上の理由ですから。じゃあこんな店の中でうんこ漏らせってのか。あ、ね、それなら早く店から出てってもらわないと。いいから貸せよバカ野郎。キリュウの兄貴、あいつのことはええですけ、ここで笑って見とりましょう。おお。面倒見のいい頭だな、あんたも。じゃけど
東京のコンビニっちゅうのはトイレも貸してくれんのじゃの。冷たいもんじゃ。ああ、冷たいもんじゃ。あ、兄貴、これちょっと見て使わさい。なんだよ、その先。登場会の6代目が無所に入るって書いておりますわ。え？なに？控訴棄却。これから無所に入れられるってことか。どうしますか。この方たち兄貴の仲間なんじゃろ。どうするも何も、俺はもう登場会の人間じゃねえんだ。じゃけど登場会のトップが無所行ってしもうたら、あの染谷っちゅうんが余計力つけるんじゃ。どうしたら兄貴、あいつまたキヨちゃんさらいに来るんで。何にしても俺はもう登場会の中のことに口出す立場じゃねえ。もういい加減にしてください。警察呼びますよ。くそ、わかった、もういい、あんたには頼まねえよ。気流の兄貴、頼んます。どこかトイレのあるとこに。ああ、スターダストはこの店出てすぐだ。そこで借りればいい。なんすかそれ、もっと早く行ってくださいよ。わかりました。じゃあ俺ちょっと先に行きますんで。お、あのバカタレ、兄貴に礼の一つも言えんのか。恥かかせよって。トイレに間に合えばいいがな。ほんじゃわしらも行きますか。はあ、スタート。お、大丈夫か。言うた、なんじゃ。男が入ってくる店じゃねえんだよ。二度と来るんじゃねえぞ、こら。と、トイレ貸してくれるくらいいいじゃねえか。おい。ああ、俺はキリュウってもんだ。オーナーの和樹か店長のユウヤ、どっちか呼んでもらえねえか。古い馴染みなんだが。和樹、ユウヤ、うちにそんな奴はいねえな。なんで。いいからとっとと消えろや、おっさん。店の前でうろちょろしてんじゃねえぞ。え？なんじゃあいつ。兄貴、どういうことですか、いろ。今のホストにもう一度聞いてみるか。なんか来たぞ。あの、キレイさんですよね。いいや。ん？お前は？わかりませんか。まあ少し変わりましたがね、俺も。お、これでどうです。ゆうやだ。お前、ゆうやか。ゆうや、そういやさっき兄貴店長のゆうやを呼べって。ええ、スターダストの店長でした。今は見ての通りのリーマンですけどね。リーマン。お前、スターダスト辞めたのか。でも、ならなんでこんなところに。キリュウの兄貴。お？ああ、大丈夫か、ユータ。トイレを、早く。間に合ったか、トイレ。マジで東京もんって何なんすか。トイレくらいいくらでも貸してくれりゃいいじゃないですかね。え、本当に漏らしとらんのか。ジビッとヒットるんじゃなんか。ええ、そう思っててもらってて結構っすよ。ゆうや、二人は広島の組の人間でな、いろいろ世話になってる。そう。ええ、それよりさっきのはるかちゃんの話ですけど。はい。本当に子供産んでたんですか。そうですよ。ああ、子供産んでた。そうだろうな。カムロ町でホストになったらしくてな。名前は達川。達川。スターダストでお前らに聞けば何かわかると思ったんだが。思ったかな。見覚えは。見覚えは。見覚えありますね。お、本当すか。あるんか。俺が店辞める前は確かにスターダストにいました。おお、さすが兄貴じゃ。いきなり見つけてもうたの。ただ
今も働いているかは分かりません。スターダストは前とはだいぶ変わりましたから。変わったんだ。俺が辞めたのはともかく、和樹さんももうあの店のオーナーじゃなくなってるんです。和樹さんってのも桐生の兄貴のお知り合いで。ああ、もう随分会ってないかな。和樹にも優也にも俺はカムロ町で何かあるたびに世話になってた。スターダストに何があったんだ優也。あの店はお前らがいてこその場所だったはずだ。そうだったじゃん。正直な話、ホストクラブもキャバクラもこの町の風俗自体マンネリで客足が鈍り始めてました。うん。そこに来て東上界と中国マフィアの抗争です。和樹さんも俺もいろいろ頑張ったんですけどね、赤字経営が続いてました。ところが今年の初め頃です。お、どういうわけか韓国の連中が急に金を持つようになって。韓国の連中、その札びら切ってカムロ町中の目ぼしい店根こそぎ買収してきたんです。スターダストも結局その勢いに飲まれる形で。韓国人がスターダストを買い取ったのか。ええ、しかもその時は知らなかったんですけど、その韓国人たちの裏の顔はジンゴン派でした。ジンゴン派？何？なんじゃ？ジンゴン派っちゅうの？韓国マフィアだと思う、これは韓国のマフィアだ。昔いろいろあって、うん、今も俺を恨んでいるらしい。ただほとんど潰れて、もう俺を直接知ってるようなもんはいねえはずなんだがな。桐生の兄貴、韓国の連中ともやり合ってたんすか？おお、すげえ。すげえぞ。確かに今のジンゴン派には若いやつが多いようでした。そう、スターダストを買ったやつも多分幹部でしたけどまだ20代です。立川のやつ、総側な店でホストなど続けられるんかの？もうやめとるんじゃないんかの？もしそうだとしても、あの店に立川を追う手がかりがあるはずだ。ジンゴン派がいようが、スターダストに乗り込む価値はある。相変わらずなんですね、桐生さんは。おう、うん、俺は今ホスト時代の客のコネ使って、はい、小さな会社の営業職やってます。慣れない仕事で一からやり直しですけど、元ホストがこの年で職にありつけただけでもマシですかね。はい。だから今日スターダストの前で桐生さん見かけたのもたまたまだったんすよ。たまたま。和樹はどうしてるんだ？和樹、あの人は今スターダストを買い戻す算段つけようとしてます。ただそうは言っても今のカムロ町の抗争が終わらねえ限りは動かないでしょうけど。ふん、そうか。お前和樹が店を買い戻したらまたスターダストに戻る気なんだな。そんなの当たり前じゃないですか。うわ、和樹さんの片腕になれる男なんて俺以外にいませんから。そうですね。ならお前がさっき言ったセリフそっくり返すぜ。お、俺の言ったセリフ？お前も相変わらずだってことさ。いや、お、あれ、スターダストのアイスじゃん。さっきのユータを追い出してたやつ。おい、あいつさっきホストクラブでユータを追い出しとったやつじゃ。おお、お、お、誰だ？いやあ、結構ですね、焼肉。あれ、この人なんか五条。うまそうな匂いだ。あれ、この人なんか五条。この店のはまた格別でしょう。なんか五条悟ると、五条悟るとなんか声似てんの。お楽しみのところ失礼します。私スターダストのオーナーをやっておりますハン・ジュンギと申しまして。あ、これ韓国人だ。これ韓国人だわ。
だってカタカナってこと韓国人じゃん。聞けば、せっかく店までお越しいただいたお客様を。おう、これどうなのか。こっちにしよう。うわ、何何、うわ、このバカが追い返してしまったと聞きましたね。うわ、うわ、やめろ、うわ、うわ、うわ、何しよう、おい、おい、何やしよう、何しよう、何しよう、お前。うわ、うわ、熱そう。熱そうって言って熱いんだよ。つきましては、埋め合わせをさせていただけませんか。桐生一馬さん。うわ、またこういう流れか。またこういう流れか。先日、カムロ町にいらしてたと聞いていましたが、本当にこうやってお会いできるとは光栄です。ぜひこれからスターダストまでお運び願います。店を挙げておもてなしさせていただきたい。ずいぶん強引な野郎だな。あんたとは初対面だが。私はあなたの熱烈なファンだったものですから、いけませんか。望むところだ。こっちもお前らに聞きたいことがあるんだな。おう。ほう。おう。そうじゃ。踊れるの店に立川ゆんがおるじゃろうが。わしらはそいつに用があるんじゃ。そうじゃ。なんであれ構いませんよ。では、私の招待を受けていただけるということで、よろしいですね。おう。ああ、すぐに行く。絶対に行くぞ。スターダストで待っててもらおうか。おう、スターダストで待っててもらおうか。感謝します。オーナーさん。では、後ほど、お待ちしておりますので。オーナーさん、後で覚えとけよ。覚えとけよ。あ、店長。頭痛いんか。キリュウさん、さっきのあいつジンゴン派です。おう。スターダストを買い取ったのもあいつで。おう。はあ、そうなのか。本当に奴の誘いに乗るんすか。今のジンゴン派はカムロ町の構想に割って入ろうかって勢いなんです。そうなの。東上界と中国マフィアの抗争を陰で煽ってるって噂もあるくらいで、昔潰れかけた頃とはもう別物なんですよ。危険は承知の上だ。それでも俺たちはハルトの父親を見つけなきゃならねえ。そうなんですよ。やっぱり止めるだけ無駄なんですね。本当に相変わらずだ。久々に会えてよかった。またな、ゆうや。じゃあな。ええ、お気をつけて、キリさん。あとで半獣儀ぶっ飛ばすわ。ちょろみだ、キリだ。カチンゴンドンブレット누구지。ジンゴン派だ。그딴거신경안써、다죽어라。ジンゴン派がいる。兄貴、あんならわしらに言おうみたいじゃん。韓国語で叫んでるみたいですけど。じゃあもしかしてあいつらジンゴン派だ。ジンゴン派だな。ああ、けどわしら反純義っちゅうのから招待されとったんじゃ。まだ俺を恨んでる連中もいるってことか。お、今のジンゴン派も一枚岩じゃねえらしい。おお、つれえじゃない。おお、やる気かい。これもいいね。かまってる暇はねえ。行くぞ。行くぞ。誰か。うお、かっこいい。下がった。下がった。うお、すげえ。うお、どんだけいっぱいいんだ。マジか。誰か。うわ、囲まれた。兄貴、半純義には後で文句言わねえとな。そうだな。勝ったぜ。いやー、カムロ町ゆんはおもろい町じゃのう、兄貴。喧嘩相手が山ほどおる。頭、行ってるそばからまた来てますよ。今頃半純義が待ちくたべれてるな。キリュウの兄貴、
あとはわしらで片付けますわ。先にスターダストに行っててつかさい。わしらはここでお楽しみじゃ。おお。キリュウの兄貴、頭の言う通りです。俺らもすぐ追いつきますから。オッケー。本当に大丈夫なんだ。大丈夫なんだろうな。タツカを探すのが最優先っすから。お、俺らもたまには役に立たねえと東京まで来た意味ないっしょ。さあ兄貴、早う行ってつかさい。はい、わかった。あんまり遅れるんじゃねえぞ。そうだった。わしは今最高に乗っとるわ。おう、踊るらもっと仲間呼んでこんかい。全然食いたりんじゃろうが。